それでは座ったままでできる上半身のエクササイズをします。カツサイクル 2.0 のパワーボタンを押して G ボタンを押して L ボタンを押します。加圧が始まったらまずは首のストレッチをします。手を頭の上に置いて右側にゆっくり倒します。で左手を頭の上に乗せて左側に倒します。はい、次は右へを向きます。左を向きます。では一回転させます。反対回し。反対。はい、それでは肩を上に上げてゆっくり下ろす。肩を上に上げてゆっくり下ろす。で今度は両手を肩の上に置いて回します。内回し5回、3、4、5、外回し1、2、3、4、5。はい、それでは左手をまっすぐ前に出してそのまま真横に持ってきて右手で押さえます。はい、今度は右手前にして真横に持ってきて左手で押さえます。指と指を絡ませて真上に持っていって右側に傾きます。左、そうです。はい、今度は右の体側伸ばします。で、そのまま軽く回します。反対。それではまた両手を上げて今度は開きながら前後に開きながら右側にねじります。はい、また上に持ってきて今度は左側にねじります。繰り返します。はい、それでは今度は手を真横に持ってきてねじりますね。雑巾を絞るようにして肩関節からぐるーっと回します。腕全体を絞るようにして手を前に押し出して背中を丸めて肩甲骨を引き離します。吸って吐きながら今度は肘を引いて肩甲骨を寄せ合わせます。はい、吐きながら背中を丸めて今度は胸を開きます。